コーギー犬は、イギリスのウェールズ地方が原産の犬種です。短い足とふっくらした体型が特徴で、かつては牧羊犬として活躍していました。現在はペットとして人気が高く、王室でも飼われています。コーギー犬には、尻尾が短くて耳が丸いウェルシュコーギーペンブロークと、尻尾が長くて耳がとんがったウェルシュコーギーカーリガンの2種類があります。コーギー犬は賢くて忠実な性格で、飼い主さんとの信頼関係を大切にします。運動量が多いので、毎日のお散歩や遊びが必要です。コーギー犬の寿命は約13年で、椎間板ヘルニアや変性性脊髄症などの病気に注意が必要です。コーギー犬は妖精の遊び相手だったという伝説もあります。